兄貴かと思いきや、世界のどこでも膝すっちゃうとんでもねえ男です。危ないことばっかやってますね。それがかっこいい。もう本当にスケベだしね、もう飲んだくれだしね、飲む飲むんじゃない。しかしやるときはやるね。松下さんなしでは切り開けなかったというものがたくさんあります。僕はああいうかっこいい男好きですね。いい加減のやつですよ。むちゃむちゃいい加減。究極の、まあ、行動レースということでね、まあ、そこにチャレンジする、ね、まっちゃんは、尊敬しますよ。何が職業なのかとかも全然全く分からないですけど、飲んだりするとお酒も好きで詳しいし、何か分かんないけど面白いことやってる人だな。僕ら KTM とすごくこうタイプが似てるのかもしれないです。だから典型のイタリアン気質なんだから、もっとドゥカティの宣伝よろしく頼むやん。熱い男って一言で言うね。熱い男って感じです。ほら、喋りがうまいじゃん。でね、逃してもまあまあうまいんだよね。そうだな。やっぱり松下さんの今の挑戦っていうのをね、すごい引きつけられるんで、そんなに気使ってて大丈夫なのかなっていうぐらい、でも本当にすごい頑張ってるなっていうのが伝わってくるんで、あんなレースよく出るよな。だからそういう意味でもね、尊敬してます。でも張り付いちゃったのがちょっとね、常に自分と戦ってる人。マントチャレンジに関しては応援しないっ